宇宙空間の無重力状態では、地球上のように体内のガスが自然に上に浮くことがありません。地球上ではゲップをすると胃の中のガスが上に押し出され、液体は食道に残ります。しかし、無重力状態ではガスと液体が混ざったままになり、ゲップすると液体も一緒に出てしまうのです。これにより宇宙飛行士は湿ったゲップを経験することになり、深い肝や衛生面での注意が必要になります。また、水分を多く摂る宇宙飛行士ほどこの現象に悩まされることがあると言われています。宇宙という極限環境では、日常的な身体反応も大きく変わることを示す興味深い事例です。